くお願いします。徳島県立盲学校です。すみません、こう、スライド等は僕の場合はありませんので、非常に、アナログな形で申し訳ないんですが、ちょっとしたスケッチブックにイラストを貼り付けてきましたので、これを少しだけ活用しながらご報告をさせていただきたいと思います。基本的にはこの、成果報告の概要のみでございますので、よろしくお願いします。研究課題なんですけれども、 ICT を活用した視覚障害者の学習環境の構築と授業実践で、タブレット PC を活用した職業教育の実践研究ということで、行っております。この職業研究というものなんですけれども、盲学校では視覚障害者に職業教育を行っております。その職業教育の内容というのは、アンママッサージや指圧、それからハリキュー、これを教えて、そして職業自立を図ってもらおうという学科です。その生徒たちの取り組みということになります。で、この視覚障害ということに関して少しだけご報告をさせていただきたいと思うんですけれども、この視覚障害者というものは一般的に非常に、全盲の人をイメージしやすいんですけれども、普通の方々はこういうふうな形で、すみません、見えにくいんですけどね、視力の良い見え方は非常に焦点があってパッチリ見える、そして視力の低下によってピンボケをした見え方で、これは近視の人が眼鏡を外した見え方に非常に近いのですけれども、弱視というふうな場合でしたら、これに眼鏡やコンタクトをしても矯正をすることができません。また視覚障害の種類にはこういうふうな視野が狭いという見え方もあります。で、この視野が狭いというのは見えるのは中心のみでして、この広い範囲の情報が習得できません。周囲が見えないために、この足元のゴミ箱を蹴っ飛ばしたり、それから隣に人がいるのに気づけなかったりしております。また、逆に中心が見えないという中心暗点という生徒もおります。で、この一番視力の良い中心が見えないので、この非常に見えにくさに困難を生じてきます。またこれは明るいと見えないというふうなパターンです。この明るいと見えないというのは、一般的に目の悪い人というのは明るいと見えやすいんじゃないかなというふうに思われがちなんですけども、この眩しいというふうなことが非常によく感じておりまして、この眩しさのために逆に目に痛みを感じたり、それから見たいものが逆に見えづらいというふうな形で、そういうふうな生徒が多くおります。で、こういうふうな見え方の違う生徒、これらの生徒のために生徒、ここで目的に入ってくるわけなんですけれども、この生徒一人一人の視力の状態に適した環境を作るとともに、それから生徒自身が効率よく塾学習を行うための環境を作りたいと思いまして、この研究を行っております。一つ目の課題のところに入っていくわけなんですけれども、このように視力の見え方ですね、見え方に違いがある生徒が同じクラスで学習をしております。同じクラスで学習をしておりますので、その見え方が様々です。補助具を用いても黒板の字が見えなかったり、それから天気や体調によって見え方が違うために、適切な学習環境は構築しにくいということがあります。で、そのためにこの ICT を活用して行っていこうと思いました。で、この ICT の活用なんですけども、主に iPad やそれから Windows のタブレット PC、そしてモニターや分配器を用いまして、この画面配信、画面転送というふうな言い方をしたりもしておりますけれども、これを用いて授業を行っていこうとしました。で、これらを行って、画面転送や、すみません、行いまして、教科書のデジタル化ですね、それらを行うことによりまして、この授業を行ってきました。その結果なんですけれども、生徒個々に合わせた、一番最後のところの C のところになりますが、合わせた ICT の環境ができたために、見やすい環境で教材を確認できるようになりました。また各教室にモニターを設置することで、全盲教員も、それから一般の教員もそれを黒板代わりとして活用できて、生徒は要点や画数の多い専門用語などを目の前で確認ができるようになりました。またホームページ上の教材提示などを行いましたので、それの用いての
自己学習のすることができるようになりました。課題としましては、教育、職業教育を受けている視覚障害者の数が決して多いものではないです。視覚の障害の種類も異なって、それから教える科目は多岐にわたっています。また教員自体が視覚障害を持つ場合もありまして、その授業スタイルが様々なのです。ですので、これらを各盲学校、それから障害教育を行っている学校に配信をしまして、情報の共有化を行うことによって対応していきたい、このように思っております。以上です。